タポンはこんな形をしています。これはまだ普通のね、右手で弾く用なのでこっち向いてますけど、左利き用だと全部逆にすれば可能です。こうやって後ろをキュッと締めると装着できます。で、調弦がちょっと特殊なんですけど、それはまあ簡単にできると思います。こんな感じで普通はね、指一本で押さえるものです。じゃあこれにさらにアダプターのようなものをつけていきます。これも全部逆方向に作り替えれば可能だと思います。ちょっと組み立てるのが難しそうに見えるんですけど、これカメラに映るように構えてやってるので難しいんで、そんなに難しくはないと思います。形のとこにはめ込んでストッパーで押さえるだけですね。反対側もこの棒を入れます。押さえ棒ですかね。そして根元をストッパーでまた押さえます。押さえる方にはね、四角と星の穴が開いてるので、どっちを押さえたらいいかは分かるようになってます。指を使わなくても上から、まあ、肘でもいいんですけど、なんか手で押さえることができればコードは変わりますね。ただ上を上げなきゃいけない。で、右手の弾き方が今は上からザランザランやってましたけど、これ左利きだと全部逆にして作らなきゃいけないんですけど、コードで弾ける曲がいっぱいあるので、聴く方の手で弦を弾けば可能だと思います。ちょっとどの程度のね、押さえる方の手の動きがどの程度かわからないんですけど、でこれが使えない時はここに自転車のブレーキチューブを加工したものをセットしまして、ペダルでこれを引っ張るんですね。多分動画で肩マシンのおじさまがやってたと思うんですけど、その方法で弾けます。